8日目鳥居藤井風です。私の憧れの人とその憧れの人を勝手にコラボさせたいと思います。ちょっとボーカル上げていただいていいですか。返し少しリードギターにもリードギターShe
の空に向けて明日なんか来ると思わずにも来るなく強がりもも汗かいても汗かいてもキーボのマイクお願いします。音楽に熱く燃えた3年間、延々と来ないと思ってた引退の時だけど、でも寂しいとかずっと一緒にいたいとか、そんな思いのこもったさよならは私たちから送る最高の愛の言葉です。今度また時のすぐにな時間でも冷たかったかな、夜のない愛のことは月を読める恋の歌、そうやこの夢はなんてなってた
一言だけすみちゃんも来てもらってお願いします。じゃあちょっと移動した間に僕からなんですけど、本当にまずいつ経っても緊張するなっていうのが一つです。で結構あんまり顔出せてない時が多くて、それでも音楽愛好会の皆さんがすごく温かく迎えてくれたので、今日っていう日を迎えられた気がします。本当にこの場を借りてお礼を申し上げたいと思います。ありがとうございました。吉田あすみです。今年度そんなに参加できなかったんですけど、私のずっと中学校の時からバンドが好きで、高校生の時は軽音入ってなかったんですけど、大学入って思い入ってこういっぱい好きなバンドとかいろいろできて楽しかったです。ありがとうございました。最後に私も現役最後のバンマスなどということでほんのちょっとだけ話します。私は最初の頃は、全部のライブに出てたくせに全然馴染んでなくてなんか2年生の夏がくらいから自分的には徐々に馴染めるようになってきたなって思ってて、前に入らなかったらこんなに充実した3年間にはならなかったし、本当にお前を選んでよかったと思ってます。委員会の皆さんをはじめとして本当にありがとうございました。これから就活や社会生活でいろんな辛いことが待ってるかもしれないけど、いつか全ての時間を愛して笑い合える時が来ます。私たちが歩む旅路の全てに意味があるから。
いてそれでよかったとこれでよかったと健やかに笑い合える日まで明けてゆく空も変えてゆく空も僕ら越えてゆくああ変わりゆくものは仕方がないと手を離すくなる満ちてゆく満ちてゆく手にした瞬間にそんなものばかり追いかけて何してたいという言葉今なら本当の意味がわかるのかな愛されるため愛すのは悲劇あなたの心にお恵みを晴れてゆく空も晴れてゆく空も僕らめでてゆくああ何もないけれど全て差し出す手を離す軽くなる満ちてゆ放つ胸の光闇を照らし道を示すやがて生死を越えてつるがる共に手を離す軽くなる満ちてゆくありがとうございました。